2アウトランナーなし。さあバッターボックスには6番の中村健人が入りました。中京大中京高校なんですよね。去年の秋のドラフト3位で指名されたルーキーです。空振り三振、中村健人空振り三振で3アウトになりました。中村は試合に出たのはこれが試合自体が初めてになるんですか。3回の表のカープの攻撃が始まりました。中村健人、末金とルーキーが2人並びます。勝利打点付きの3安打だったこの末金、まあ、そもそも末金ってなかなか読めないですよね。ワールボールです。ワンボールツーストライク。末金翔太セカンド牧、追いつくか、追いついた、ファインプレー。ここは牧がよく追いつきました。2番の菊池涼介、ショート大和、ツーアウトです。